からんな。人間を一瞬のうちに冷凍にする機械か。マキさん、そんなもんがあるんですか。ああ。現代の科学では、液化ヘリウムに断熱生じ作用を繰り返すことによって、0.000001 絶対温度まで下げることが可能だと言われている。何かね、その絶対温度というのは。絶対温度0度は、普通使う摂氏でいうと、氷点下273度。現代の科学は、さらにそれよりも低い温度、つまり、0.000001 という、絶対温度まで作り出すことに成功しているんです。するとつまり、氷点下273度のそのまた 0.000。 しかし、この現象は、それよりもっと低い冷却力を持った何かが。先輩、これはものすごい放射能か。された娘たちの血液です。ご覧なさい、奇妙な現象が見えるでしょう。何ですか、この黒い粒子は。簡単に言えば、赤血球と白血球がせめぎ合いながら入れ替わろうとしている。しかしその作用はまだ従前ではなく、白血球がどんどん死んでいっているという状態です。博士、もしかするとあの子たちはスペクトル磁線を当てられたんじゃないでしょうか。スペクトル磁線？しかし君、あれは世界の科学では謎とされとるんだぞ。そうです。スペクトル磁線を放射するには強大な熱が必要とのことで諦められてました。おそらく原爆や水爆をはるかにしのぐ熱量が必要だろうね。博士、逆に冷却することでスペクトル磁線を作り出した者がいたとしたら。君、そんなバカなことが。しかし、スペクトル G 線を放射された以外にはこの血液の変化は説明できない。村木さん、あの子守歌、どなたがお作りになったんですか。母が。亡くなった母が教えてくれたんです。じゃあ急ぎますので。あっ、高木さん、高木さん。完全と言えない。
誰だ。ああ、京子。どうした。レコードの売れ行きの方も大したもんだそうじゃないか。さあ、今日の舞台の様子を話してくれよ。兄さん、とうとう人体実験を。いや、俺はまだ。嘘。私確かめに行ったのよ。凍りついたあの人たち、ウサギやラッコやサルと同じように。京子。兄さん、私そんなにまでして生きていたくはないわ。バカ。生きるんだよ。お前が幸せになるんだ。お前が死ぬ言われはない。いや、お前が殺される理由はない。お前が幸せになるためだったら俺は。狂ってる。兄さんは、兄さんは気違いだわ。そうかもしれない。お前があの病気と分かった日から俺は狂ったのかもしれない。しかしね、俺は。兄さん、お願い、もうやめて。京子、お前は待ってればいい。黙って待ってればいい。そして歌ってればいいんだ。じいせんですかね。うん、間違いないと思う。スペクトルじいせんというのは確か原爆病を治すための方法だと言ってたね。ええ、しかし実用化には原爆以上の熱量を必要とするので世界でも諦められてたんです。それを逆に冷却することを考えついた奴がいる。蓮先輩、これやはり高木京子の歌と関係ありますね。まだそんなこと言ってんのか。八人の娘が旅をした。崖から転げて三人目が死んだんです。偶然だよ。やっぱりスペクトル爺さんですね。間違いありません。うん、博士、我が国でスペクトル爺さんについて研究してた人はいないんですか。二人いた。一人は現在東大病院の放射線科の医長をしている麻生博士だ。今一人は死んだ。いや、行方不明になったんだ。5年前。5年前、行方不明。私の弟子で将来を嘱望していたんだが、なぜか5年前、突然私の前から姿を消した。
すみません。君、あ、坊さん。高木さん。すみません。東大病院の放射線か。麻生博士のところへ。放射線か。原爆病は広島や長崎だけにあるんじゃない。現在東京にも随分白血病にかかっている人たちがいる。そういう人を診察するたびに、私は白血病を根本から治すスペクトル G 線が一日も早く実用化できるようにと研究を始めたんだ。先生、もしスペクトル G 線が熱エネルギーじゃなく逆に冷凍エネルギーによって実用化できるとしたら。そんなバカな。たとえそれが実現したとしても、どうしても人体実験が必要だ。人体実験。もしそれをやり遂げたものがあるとすれば、私の知ってる限りでは5年前になぜか行方をくらました吉野貞夫君だけだ。吉野貞夫。先生、高木さんがまた。ちょっと失礼。おい、助さん。先輩、どうしてここへ。どうも失礼。実はあの人も東京にいる白血病患者の一人なんだ。何ですって？高木恭子が白血病？かわいそうに体内被曝なんだよ。お母さんがあの子がお腹にいる時に広島を訪ねて、そこで不幸にも原爆にあったらしいんだな。体内被曝か。で、治る見込みは？本当はステージに出ることも無理なんだ。しかし最後まで歌い続けたいという希望を止めることはできないよ。そうじゃないか。今休養させているがね。あの人は白血病。麻生先生から何もかもお聞きでしょう。私の体は。何も言わなくていい。どうして娘たちが君の歌の通りに死んでいくのか。私の歌の通りに死んで、どうして、いいえ、私の歌の通りに殺していく、その心が私には憎いんです。でも憎みきれないんです、その人の心が。誰なんです、一体誰が。幸せ、なりたく。京子さん、死にたくない。かわいそうに、高木恭子は白血病だったんですか。吉野。なんだ、何考えてんの。ねえ、ん、私の週刊芸能ジャーナル知らない。あ、ちょっと失敬して借りてたんだ。ねえ、真木さん、高木恭子の本名は吉野よ。これちょっと関係あるんじゃない。なんだって。陽子さん、一体誰なんです。スペクトル G 線の人体実験をしているのは。私は一生お嫁に行けない女、子供も産めない女、いいえ、間もなく死ぬ女なんです。どこ行くんですか。どこ行くんですか。行かなければ私。京子さん、さよなら。忘れません、今日のこと。京子さん、助けて。
京子、お前は恋人を作ることもできないな。マサ、4人目は熊に食われて、スペクトル人生はまだ完成してない。だから奴は人体実験で。クソ、待て、飲もう。マサ警部に連絡、奴は高木京子に会うために家に戻る。彼女の家の前に断ろう。俺は奴を追い込んでいく。了解。吉野、待て。お前も科学者なら俺の言うことを聞け。科学者、科学者が何をした？原爆や水爆を発明しただけじゃないか。そうかもしれん。しかし君のやり方間違ってるっていうのか？いや、間違ってるかもしれない。しかしね、俺がやらなかったら一体誰が京子の白血病を治してくれた？日本の国がか、それとも原爆を落としたアメリカがか。誰も何にもやってくれやしない。だからといって罪もない子。じゃあ京子に罪があったっていうのかい？まだ母親のお腹に生きる時に、誰だい、誰があの子を犠牲にしたんだ。君に答えられるか。吉野君、やっぱり君は間違ってる。話そう、話し合えば。話し合って京子が治るか。京子さん、許して。私はやはり兄さん。兄さん、ニース。野村、どうした？高木京子さんですね。よし、助け。犯人逮捕にご協力願います。じゃあ、兄さんお願いします。先輩、こう頼みます。スペクトル人生を完成してやることはできなかった。許してくれ。兄さん、逃げて。京子さん、逃げて。京子さん、京子さん、京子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 、吉野、吉野さん、スペクトル人選殺人事件容疑者として逮捕する。京子、あとは麻生博士に頼め。Come on!
んなひどいこと。どうしてこんな道に。よしろ京子京子さん京子さん。死ぬのは嫌。悪魔が今夜も騒ぐ。